鏡が見つかったんですか、リョウさん。これが鳳凰鏡っすか。俺、なんか怖いっす。引き込まれるような気がする。あの、あら、葉月さん、先日はありがとうございました。もう一つ教えていただきたいことが。何でしょう。この鏡について何か知りませんか。拝見します。珍しい遺跡鏡ですね。鳳凰鏡というそうなんです。鳳凰、中国で尊ばれている伝説の随鳥、空の上帝を守る神獣ですね。神獣。神獣には他に竜がいます。竜ですか。上帝とは中国では北極星のことを指すんですよ。ほら、あそこ、中国の古い石像画がありますでしょ。漢の時代の北斗七星図なんです。月明かりのない夜、星に祈ると願い事が叶うのです。不動の北極星を中心に天を一周する北斗七星は、中国では北極星と同じように尊敬され、長く長く庶民の人気を集めてきたんです。中国には星にまつわる美しい伝説もたくさんあるんですよ。そうですか。ありがとうございました。どういたしまして。あの、これは葉月先生の坊ちゃん、教えていただきたいことが。私の知ってることなら何なりと。先日の刀の鐔のことでしょうか。いえ、これのことです。おお、どれ拝見。見事な鳳凰の石鏡。昔、中国で石の鏡が作られていた。それにしても見事な。何か、いわくのあるものですか？でしょうな。もしかすると、桂林付近でしか取れない貴重な石かもしれない。貴重な石？本で読んだ知識ですが、時の皇帝の勅命により桂林の堀氏が神獣を掘ったということです。神獣？この石鏡の鳳凰は神獣です。鳳凰と桂林の石とどんな関係が。さあ、私もそこまでは。しかし、鳳凰鏡にまつわる
いわく因縁があることは確かだと思います。そうですか、わかりました。どうもありがとうございました。どういたしまして。